キョキョキョ今日のいたずら。どうも大村です。藤田にいたずらを仕掛けちゃいましょう。今日はですね、我々久しぶりの休みなんですけれども、夕方からみんなでスーパー銭湯に行こうと約束しておりますな。はい。そして、今は朝の8時なんですが、昨日の夜ここにいる矢崎と藤田は飲みに出かけてるんですよ。はい。ぐっすり眠ってるはずです。イコールお前はめちゃくちゃ眠いということですね。ただこの間にいたずらを仕掛けちゃおうということですね。どんないたずらかというと、ここは藤田の車が止まっている駐車場なんです。これがご存知、藤田の車ですね。彼の車の横に大量の段ボールを用意しました。そして絵の具もありますね。駐車場の横に大量の段ボールと絵の具たち。勘のいい方ならもう今日のいたずらの内容は分かってるんじゃないでしょうか。そう、今回のいたずらは題して、眠っている間に駐車場に止めてあった車が段ボールと絵の具でうまくコーティングされてバスになっちゃうよう徹底です。誰が気づくんすか。なるほど、やっぱりかって思ってる方いっぱいいるんじゃないですか。いないです。さあ、自分の車がバスになってるのを見た時の藤田のリアクション楽しみましょう。よし、早速じゃあ、はい、この段ボールで、おー、どうしますか、ね、バスの形にまずね囲います。囲う。はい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 。ほうほう。バスの片鱗が見えてきました。もうぽいですよ。もうぽいです。はい、もうなんか半分見えてる感じがぽいですね。バスっぽい、バスっぽい。ぴったりです。中に入れる感じにしたいな。はい。このくらいな。そんな深く入んなくていいからな、チャーハン。はい。1.5 センチぐらいでいいよ。はい。1.6? うん。1.6? 1.6 で頼むわ。わかりました。ここで一回こうが一回ないとな。すごい手作り感だ。24時間あるらしい。眺めていきます。ちょっとバス感出てきました、ね、すごい。どこ行きにするかも楽しみだ。どこやっぱ水戸じゃない、あいつは。なんでなんで。水戸行きじゃない。おいて。行くね。すげえ。収まるね。はい、よし。すげえ。ドアできた。バスだね。バスだ。これ何す？バス。バスだね。めちゃくちゃいいじゃん。よし、じゃあ絵を描いていこう。すげえ。はい。これ一つ。あ、やってんな、お前。やってるよ。まだ大丈夫かな。
終わり間近でやってんじゃん。やったな、とうとう。はあ。感じだ。うまっ。おお。うまい。水。できましたよ。見てください、バスです。水戸行きのバスですよ。すごい。いや、そして見てください、バス停も作っちゃいました。そしてエキストラの方もちょっと用意しまして、まあ彼はね、分かりますよね、矢崎ですよ。矢崎に急遽セーラー服着てもらいまして、女子高生役で水戸に行くと。はい。そしてこのおじいさんなんですが、僕の隣人ですね。僕の家の隣に住んでる安野さんです。よろしくお願いします。ガチ隣人ですか？ガチ隣人です。今日はだからこのバス停の水戸行きの乗客としてバスを待ってる役ですけども、はいはい、安野さんは彼女と行くって設定ですからね。はい、彼女ですからね。はい、孫じゃないですよ。はい、若いな、はい。お願いします。さあ、じゃあ早速僕たち、藤田と今合流してここに来るんで、ちょっと二人で、はい、まあ、雑談して待っててください。はい。あ、藤田、着いたよ。もう着いちゃったから。あれ、どうした？これ何？俺はタクシー。ここまでタクシー、はい、で、あとはお前の車でっていう。いや、俺5人乗りで。いや、乗れるだろ。乗れないよ。行けます。いや、乗れるんだよ。いや、大丈夫だ。3、4、5で矢崎と。うん。はい。で、藤田の車だと乗れるよ。乗れない。大丈夫だと思う。なあ。はい。そうだ、そうだ。どう考えても乗れるだろう。おい、バスにしてんじゃねえよ、お前。おい、乗れんじゃねえよ。あー、苦しいな、お前。乗れるよ、これだったら。絶対乗れるだろ。これだったら乗れるけど。絶対乗れるんだもん。お前、何してんだ。何人乗りだと思ってんのよ。30人ぐらい乗れるけど。お客さん、お客さん、ほら。待ってらっしゃる、待ってらっしゃる。バス停まで来んなよ、お前。行ってあげて、行ってあげて。バカじゃねえの。お前、来すぎだよ、あとバス停。何時ですか？すげえ働くじゃんと。めちゃめちゃ来るじゃんか、お前。何時にバス待ってますか？はい。何時にバス出ますか？何時にバス？ほらほら、バス待ってんすよね。ま、待ってほらほら、だから早く、早く。入れるから、これ。入れるの？これ乗れるよ。見て。うん。行くよ。くだらねー。入るでしょ。すげーくだらねー。はいはい、乗れるよね。乗れるよ、乗れるよね。おお、危ない危ない。はいはいはい。で、また閉めるよね。で、一応さ、閉めてね、それドアミラー。あ、すごいとこから運転するんだね、バス的に。結構中段から前方じゃない。あ、でも前も開けてる、前も開けてる。前？ほら、ほら、行ってあげて、行ってあげてよ。ゆっくりね、ゆっくりよ。来て。いいよ。ちょっと切り返そうか。右切って。危ない。あ、OK。危ない。まっすぐ。まっすぐ切って。はい、到着。ね？ねじゃねえ。どうぞ、どうぞじゃねえ。
え、2人はどんな関係なんですか。彼女でカップルなんですか。カップルですよ。だいぶ年の水戸行って、はい、水戸の快楽園って知ってます快楽をデート場所はおじいさんなんですよ。ちゃんとこのバス快楽園は行かないから水戸駅自分で快楽しちゃうの。何言ってんだよ安野さん。